はい、今日の夕飯は何？はい、今日はさつまいもと鶏もも肉の照り焼きを作りたいと思います。はい、お願いします。はい、フライパンにサラダ油を大さじ1入れて熱します。はい、はい、じゃあこれで鶏もも肉を皮目を下にして焼いていきます。はい、これで流します。できてるの？あー、美味しそう。おー、カリカリ。水にからしておいたさつまいもをちょっと水切って、これで外に入れちゃいます。おー、で、蓋をして5分蒸し焼きにします。はい、じゃあ鶏肉の味付けいきます。まず醤油を大さじ2、みりん大さじ1、砂糖小さじ1、小さじ2だった、ごめんなさい、砂糖を小さじ2入れます。で、混ぜて、これが鶏肉の今やってるやつのタレです、うん、はい、ちょっと甘めかな、ちょっと甘め、照り焼きだからね。あー、なるほどね、うん、ママの作る甘めよりはもっと甘いかな。はい、じゃあこっちに蒸してる間に味噌汁作ります。まず水を 600cc、 まず500、あと100ね、 100cc 入れて、はい、で、だしを、顆粒だしだね、顆粒だしを小さじ1、はい、で、中火で沸騰させます。1分経ちました。おお、さつまいもがすごい広いね。どう？あ、ちょっと硬い。あ、じゃあもうちょっと置く？もうちょっと炒めて。はい、了解。はい、じゃあ味噌汁にじゃがいも入れときます。沸騰する前に蓋しておきます。はい、合計7分煮しました。どうですか？うん。このままかな？あ、いいかも。はい、これでタレを入れますね、はい。さっきのですね。さっきのタレ。炒めます。絡めながら。あー、もういいね。この醤油のちょっと焦げたような匂いっていうのも、なんていうの？食欲そそられる ね、 ね、美味しそう。この香りいいね。はい、2分経ちました。どうですか、こんな感じで。おお、いいんじゃない。で、これを盛り付けます。はーい、はい、じゃあ味噌汁沸騰しました。もうちょいかな。あ、いいみたい。よし、 OK。 そしたらキャベツ加えます。うわ、山盛りいいじゃん、具沢山。これで2分煮ます。はい、こんな感じでキャベツ柔らかくなったんで、ここにじゃあ味噌入れます。味噌大さじ2入れます。溶かして、いいじゃんいいじゃん、こんな感じで、うん、で、これで味噌汁は完成。はーい、はい、じゃあ次副菜いきます。フライパンにバターを入れて、で、熱して、はい、じゃあここにエリンギとしめじ入れます。これで炒めます。はい、こんな感じで炒まりましたが、ほうれん草入れます。バターの香りがね、いいね。こんな感じで炒まりました。はーい、じゃあ味付けします。はい、醤油を小さじ1、ちょっと混ぜて、で、塩、塩と胡椒、こんな感じで完成。はーい、おー、はい、じゃあ最後デザート作ります。まずヨーグルト、我が家はね、キビアですね。で、で、そこにリンゴを乗せます。こんな感じかな、うん、で、最後に蜂蜜。
完成。はーい。はい、本日のお夕飯です。さつまいもと鶏もも肉の照り焼き、きのことほうれん草のバターソテー、じゃがいもとキャベツの味噌汁、デザートがリンゴとヨーグルトの蜂蜜がけ。はい、ご飯にしましょう。はい、ありがとう。はい、それではいただきます。うん、いいね。まず何からいこうかな。さつまいも。さつまいもね、うん、気になるよね。おいしい。あ、ね、よかった。はい、うん、さつまいもはさ、うん、甘いよ。うん、前がさ、甘じょっぱさ。ああ、そうそうそう、うん、そういう感じでね。これいいわ。うん、うん、見た目が大学芋っぽいけどまた違う。ちょっとね、うん、あの周りに蜂蜜じゃなくてさ、バターより醤油の方が味が強いから、うん、うん、それがまたいい。うん、うん、ね、でうっすらこう、うん、甘みがついて、ああ、うまい。うまい。中の甘みと外の甘みが違うんだよね。うん、違うね。これがまたあのいい。ああ、うまいな。うん、さつまいもの自体の甘さは中から、うんね、お肉も美味しい。あ、お肉も美味しい。あ、本当に。うん、よかった。カリカリに焼いたつもり。うん、カリカリだね。お、うん、うまい、これ肉。うん、皮目のパリパリいいな。うん、ママこういうの好き。ね、うん、うまい。うん、だいぶ油が飛んでたけど大丈夫だった。大丈夫だった。あ、よかった。あれ焼き出するからさ、ね、結構出て心配してたんだけど、よかった。はい、味噌汁。じゃがいもが、お、いました、いました。お、じゃがいも存在感あるな。うん、すごい。うん、そんなに大丈夫。大丈夫だね。うん、うん、おいも美味しい。ね、じゃがいもも柔らかいよね。じゃがいも美味しい。うん、じゃがいも美味しいね。じゃがいも、じゃがいもの味噌汁いいよね。うん、キャベツたっぷりいいね。うん、キャベツいい。あのサラダの中に入ってる生のものより、うん、やっぱこうなってる方が息子くんもほらね、食べてるじゃん、うんうん、やっぱいいよね。そうだね。うん、いいじゃん、今日も助かりました。うん、あとこれね、うん、エリンギが大きいかなと思ったけど、いや、うん、炒めちゃうとそんなに気にならないね。うん、死んじゃった、うんね、すごい。うん、バターだ、バター。うん、バターの香りいいね。うん、うん、美味しいね。うん、ご飯進む。きのこってほらなかなかね、息子なんかそうだけどやっぱり食べにくいじゃん、はい、でね、こうやってあのしんなりして、うん、しかもねバターの味じゃん、これいいよね。うん、うん、あ、後から胡椒が来た。後から来た。そんなにいっぱい入れたわけじゃないんだけどね、うん、結構後から来る。うん、うん、ね、いいね。うん、よかったよかった、うん、ね、ね、パパ助かりました。今日もね、もうほとんどパパが全部やってくれました。ありがとうございました。この後ゆっくり食べたいと思います。今日はこの辺で失礼いたします。バイバーイ。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。